く本当に中学を卒業するんだなって思い始めました。だけど、あのグループ的には中学生なんですけど、一応あの一般的には中学生卒業しちゃうので、青春のこういう土手というかところで、みんなでスタッフさんもみんなで段ボールで滑れて、すごくなんか今日だけでぎゅっと青春を味わえたなって思いました。中学生料金で入れるお店はとことん行きます生徒手帳が使えると割引になるじゃないですか。なのでカラオケとか映画館とかいっぱい行きます。イエーイ。